ガーシーチャンネルの芸能人暴露についてどう思いますか。これめちゃめちゃ伸びてますよ。今、うん、チャンネル始めて5日間ぐらいで10万人いってるんですよ、うん、これは僕ぜひコラボしたい、この人。え、いや、したいです、したいです、いや僕もだって失うものないんで誰とでもコラボしたいです、本当に。助けたいですね。助けたい、誰を。わかんないですけど。どういうこと。コラボしたいよな、ガーシーさん。もうかも、でも なんでみんな嫌がんの。でもさ、これ全然やりたいです。これ言ったらまた、はい、あかんかもしれないけど、 あんま好きじゃないな。いや、まあまあ、それはまあね、トマトが好きって人もいれば嫌いって人もいるんで、あれは何。いやいや、やっぱ自分のやったことを棚に上げてさ、あ、うん、人のことをさ、そう言うっていうのは、ね、はい、人間的に良くない。じゃあ自分の精神衛生上良くないと思ってる、うん、それを言って、伸びようが何しようが稼ごうが、うん、俺はそれ一生背負うともね、人が不幸になって、自分の発言で人が不幸になってるわけやから、うんうん、それがずっと自分の心の中に残ると思ってるから、うん、結局は楽しく生きていかれへんと思ってる。はあ、まあね、うん、そっち側の世界行っちゃったなみたいな感じかな。まあでもその覚悟で言ってるんでしょうからね。でも面白くないですか。いや面白いよ、見てる方は。そうですよね、見てる方は面白いよ。見てる方は面白いけど、ちょっと切なくなってくるよね、やっぱり叩かれてる人見たら。